こんにちは。札幌で陶芸やってます橋本忍です。まず音が録音できなかったのでアフレコで行かせてもらいたいと思います。今日はですね、化粧のかけ分けについて解説していこうと思います。かけ分けといってもですね、いろんなかけ分け方があると思うんですよ。器の半分でかけ分けたりとか、中と外でかけ分けたりとかあると思うんですが、この器は外側だけを化粧するというやり方でやっていきます。といってもただ外側だけかけるっていうことなんですけどね。はい、これはちょっと乾いた状態ですね。削り終わって1日ぐらい箱の中で乾かした状態です。高台には化粧をかけない予定なので、この高台部分に撥水剤を塗っていきます。こういうかけ分けなんかをする時には特にそうなんですけど、もう削りの段階でしっかりとその高台とボディの、区切りをつけるんですね。しっかり段差をつけておく。そうすると、後々のこういう過色に対してやりやすくなるし、デザイン的にもピリッと締まったものができると思います。使ってる撥水剤は普通の撥水剤です。これはこういう生土にでも一応使えます。ただ吸収したりしないので、ちょっと時間をかけて乾かした方がいいと思います。あとこの生土にかける時の注意点としては、素焼きと違って吸い込まないので、垂れですね、この撥水剤が垂れていかないように気をつけながら塗っていきます。万が一ちょっと垂れたとしてもスポンジなどで拭き取れば拭き取れます。そこが素焼きと違っていいところですね。それじゃあ撥水剤を塗ったものはまたこうやって箱の中で乾かします。そのまま外気に触れさせておくと必要以上に乾いてしまって化粧のつきが悪くなるので、こうやって箱の中でちょっと時間をかけて乾かします。ただここら辺はその季節とかその時の気温とか湿度とかそういうのに応じてやっています。はい、それじゃあ残りもね、どんどん撥水剤を塗っていこうと思います。はい、こっちが先に塗った方、こっちが後に塗った方。だんだんね、ツヤがなくなってきましたね。まだちょっと濡れてる感じがあるので、もうちょっと折ります。それじゃあね、乾かしてる間に化粧を混ぜていきます。今回使うのは黒化粧です。化粧の濃さに関してはこれは完全にもう手の感覚でやってます。測ってません。僕は釉薬とかはね測るんですよ。化粧はちょっと測りにくくて、結構この化粧は濃いめにかけたいんですけど、どうもうまく比重計だと測りきれないので手の感覚でやっています。化粧はね、化粧とか釉薬、これなるべく無駄にしないようにこうやってヘラで取っていきます。と無駄にもならないし、洗うのも楽ですね。よし、じゃあかけていきましょう。まずこのピッチャーみたいなのに移していきます。なるべくね、かけやすい容器使った方がいいですね。この柄杓でかけてもいいんですけど、ちょっとね操作性が悪いのでこっちのピッチャーみたいなのでやります。
そして、削りカスなんか残ってないかちゃんと確認して、で外側だけねかけるんですけど、このまま持つとちょっと内側傷ついたりしますんで、スポンジを当てて、こういう状態でこれでスポンジを持ちます。こういう感じで僕はやってますね。はい、そしたらかけていきます。たっぷりと流しがけしていきます。化粧が下がってきたら口元にたまるので、それをちょっと一回り指で拭き取ります。こうすると余分な分がねなくなりますので、そしたら板に乗っけてひっくり返すと、はい、この時ね手についたのがここの壁にポタッと当たらないように気をつけてます。はい、このくるっと一回りね、これをしないとどうなるかというと、この後こうやってひっくり返せますよね。ひっくり返した時に垂れができてしまうんですね。ダーッと垂れてきますんで、それを防ぐためにこうやって一周なぞっていきます。こういう流しがけとかねする時にちょっとしたコツといいますか、自分の手を汚すってことですね。手ごと手も一緒に湯がけをしてしまうと、湯がけ、今化粧がけですけど、その手につくのとかを気にすると良くないことになりますんで、もう気にしないで、とにかくこの作品の方だけ集中してやるってことですね。であとはその手についたこの溜まってる化粧がこっちにつかないように。そしたら次はこの口元にちょっと溜まってるやつですね。指で拭き取ったとはいえ残ってますから、それを拭き取っていきます。この時はね外側を拭き取らないように気をつけて、ちゃんと内側だけ拭き取るようにします。これはまだね全然乾いてないんで簡単に拭き取れます。でもし中の方にもちょっと入ってたりしたら、こういう柄のついたスポンジなんかでね軽く取ってやります。ここはそんなに完璧に取らなくてもね、後々釉薬かけるところでもありますので、あんまり厚くついてなければ大丈夫かなって感じでやってます。はい、というわけで今日は、僕のね化粧土のかけ分けのやり方について紹介してみました。何かの参考になればと思います。それじゃあまた次の動画でお会いしましょう。バイバイ。